か3つぐらいで分けます。アイロンかけるラベルを取って出します。アイロンを挟んで止めないように動かします。状態で挟まって、後ろも、どうかな、4つか5つに分けて、左手で毛束を持ってもらってちょっと引っ張ってアイロンで挟みます。そのまま止めずにスーッと毛先までいきます。